3億ぐらいやるんですね。でやりながら何をやるかっていうと、この青い線上に、これは経絡だと思ってるわけだから、凸凹を要するにだから今度見るんですよ。探しましょうということです。で凸凹の今度はこう出っ張ってるところ、つまりコリですね。こういうのは肩こりのコリ、これを探しながら、つまり硬いところを探す。こうやってこう気持ち持続圧をかける。だからこれはダメですよと、これは早すぎる。だからぐーっと押さえてちょっと曲げて、それから今度次にぐーっと押さえて、そしてあっちにこんな感じでこう来て、で肘まで行ったら U ターンしてこと戻ってくる。要するに一番硬いところにつけてもらえばいいですね、実なので。でこんな感じですね。これ1回持ったでしょ。でさらにだからこれもまた行くんですよ。で1回目よりか2回目よりか3回目の方が分かりやすくなるんですよね。なので何回かこうやってこうしてこうしてこうして、まあこれはそんなに難しくはないんで、まあこう上がったら